僕らの仕事は大きく2つあって、1つは企業様のお悩み事に対してそれぐらい本気で言ってほしい。もうこの残り1件2件とかで決まりそうな気がしてる。どんな情報を提示すればいいのかっていうのはプロ以上に私が把握している部分もあるので。おはようございます。おはようございます。今日も一日密着させていただきます。よろしくお願いします。お願いします。2019年に新卒で入社しまして、サーキュレーションの高須と申します。今やっているのは基本的にはこの中四国支社の運営っていうところを任せていただいているので、プレイングマネージャーみたいな役割をしながら日々仕事をしております。今日早速密着させていただければなというふうに思います。はい、ぜひお願いします。お願いします。ちなみにプロシェアリングっていうお仕事されてると思うんですけれども、はい、その知らない学生さんに向けて概要をざっくりお伝えしていただくこととかできますか？そうですね。プロシェアリングっていうのは、いわゆる副業兼業や個人事業主として独立されている、いわゆるビジネス領域における経験知見を持った方、そういった方々をサーキュレーションが、いわゆる地方の企業様であったりとかいろんな企業様にご紹介をさせていただいて、一緒にプロ人材とともにその企業様の経営課題を解決していくっていうようなサービスになっておりますので、人のシェアリングですねっていうような、新しい形のサービスにはなります。新しいですね。はい、かなり新しいので、まだまだこう市場的にもですね、これから伸びていくんじゃないかと言われているようなサービスの市場にはなりますね。リーダー研修で東京の方に行って参りました。なので、僕らが今まで大切にしてきたものは、そこをぶらさず大切にしていくことも大切だと思いますが、その外部から持ってきてくださった文化や当たり前っていうのも、しっかりそこは、受け入れながら、僕らの当たり前をアップデートしていくことが非常に重要なんじゃないかなと思っているので、では次、リーダーから の共有っていうようなところで、このまま僕の方から、いければなと思うんですけども、正直今、かなりハリハリな状況で、ではありますが、今、その口頭、面談終了後の最後のクロージングであったりとか、今から面談を控えている案件もあるので、まだ全然諦める数字ではないかなというふうに思っています。リーダー研修の学びの共有みたいなのもあったかなと思うんですけど、そういったものも普段から積極的に参加されてるんですか？そうですね、今会社からちょうどリーダー研修というような形で研修の場をいただいてたので、そこで学んだ知識やみんなにも共有した方がいいと思う事項は積極的にメンバーにも伝えていくようなことは意識がけています。お疲れ様です。今何をされていますか？今はですね、来月から始まるプロジェクトの概要をまとめてました。こんな形でですね、プロジェクトのそれぞれでプロの立ち位置と企業の関係性や、僕らがどういうふうに干渉するのかっていうような役割を決めたりとか、僕らの仕事は大きく2つあって、1つは企業様のお悩み事に対してどういう課題をどのように解決していくのかっていうようなところを、コンサルティングするっていうようなところですね。でそのコンサルティングをした上で、それができるプロをつなぐっていうような、この一貫したプロジェクト組成とそのそこにマッチするノウハウを持ったプロ人材を選定するっていうような仕事が1つで、もう1つは実際にプロジェクトが始まった後に、プロジェクトって必ずずっと何もなくうまくいくことはないので、そういったところの管理っていうのを弊社の中にあるカスタマーサクセスっていう部署のものと連携しながらですね、プロジェクトをうまく続けていくっていうようなところが、僕らのコンサルタントの大きな2つの仕事になりますね。お疲れ様です。今から何のミーティングですか？お疲れ様です。今からやるのはプロ人材との面談っていうような場になってまして、実際に企業様に契約してもらう前に、どんなプロの方と一緒に仕事するのかっていうのをこうウェブをつないでですね、面談をさせていただいて、いわゆる提案の場というやつですね、そういったものを今からリモートで実施したいと思っています。そこでの高須さんの役割っていうのはどういうふうな立ち回りが求められるんですか？そうですね、企業様がこう求めている情報であったりとか、企業様がこう本当に困っていることっていうところに対して、どんな情報を提示すればいいのかっていうのは、プロ以上に私が把握している部分があるので、プロの方にそれをどういった形でアウトプットしてもらうかっていうのをうまく私がこうあえてプロに質問したりとか、企業側に質問してプロが話しやすい場を作ったりっていうような形でミーティングを進行していくっていうような、ファシリテーションが一番メインになりますかね。ありがとうございます。お疲れ様です。あ、お疲れ。
疲れ様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、早速ご面談の方を始めさせていただければと思います。改めまして、今日お時間いただきありがとうございます。今回面談の場をいただいた背景の部分だけ私の方から簡単にご説明させていただければなと思いますが、お疲れ様です。お疲れ様でした。どうでしたか？ちょっとまだわからないという感じですけども、はい、もともと今日その場ですぐに結果が決まるってわけではなかったのであれですけども、しっかり企業様からですねプロとのこう面談の場をいただいて非常に良かったっていうような感想をいただいているので、しっかりこの後ですねプロジェクトを前に進むようにフォローアップをしていきたいなと思ってますね。ちなみにこのずらっと並んだ表彰状すごいなって思ったんですけど、はい、これで全部ぐらいですか？まだ先月撮ったのとかも貼ってないですし、僕が昔に撮ったやつとかは貼ってないのでここ最近のやつになりますが、結構あれですね、いろんな思い出を壁に飾ってますね文化が浸透しづらかったりとか、なかなかこう難しくなってくると思うんですけども、やっぱりそう1000人になってもいつまでもこう大切なそのベンチャーマインドであったりとかスピリットみたいなところはすごく大切にしていきたいなと思ってますし、それを実現するためにはその創業のメンバーだけがこう走るのではなく、こういった僕たち新卒が文化を作っていくっていうようなところもすごく大切だなっていうような意思をしっかり僕は与えてもらってると思ってるので、自分自身がその当事者意識を持って伝えていくことは大切かなっていうふうには思ってます。ホークちゃん様の部分で、ちょっとどうしようかなっていうところ、現状としては、なんかこう前向きに考えていただいてはいるとは思うんですけど、こうなんかこう勝負の確認しますみたいな、お話もあって、もちろんその企業の理解をしたりとか案内をする窓口の方もいるから、この方はいるけど、小顔顧問のプロと比較してこんなにハンズオンで入ってくれる人いないから、それを言ってたら一生できないですっていう、多分危機感を醸成した方がいいと思う。そのコミュニケーションを俺がやった方がいいのか、トドリがやった方がいいのかっていうのは任せる。次は今から銀行の今後の未来の戦略を考える商談に行ってきます。ちなみに銀行さんとは何で商談されるんですか？金融機関様から今地方の企業様をいっぱい紹介していただいておりまして、やっぱりもうこうサーキュレーションっていう会社がですね、地方の企業様にサーキュレーションなんですけど電話してもなかなかこう会ってくれないんですよ。でも今金融機関様と一緒にこう提携をしながらですね、金融機関様の信頼を築かれた大切なお客様をちょっとずつご紹介していただきながら、一緒にこうパートナーとして日々地方のお客様の課題解決しているというようなところがありますので、そういった形で金融機関さんと連携させていただいてますね。その地方企業さんとお取り組みするための、はい、こうファーストステップというかという形なんですかね？そうですね。ただ我々が金融機関さんに企業様を紹介してくださいっていうわけにはいかないので、どうあれば我々は金融機関様の課題解決もできるのかっていうものを考えながらですね、どんなバリューを出していくか、そしてどんな金融機関さんと提携を推進していくのかっていうところの戦略を描いていくというような形ですね。なので今日は事務所の方で社内の方と他の金融機関様の担当とミーティングをしていくというような形になります。ありがとうございます。頑張ってください。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ失礼します。ありがとうございました。失礼します。お疲れ様です。はい、終わりましたどうでしたか？いやかなり話も前に進んで、早速明日から進めていこうというような話に着地したので、ぜひですね勉強会を回っていくというような形にはなりますけども、はい、いい形で着地しました。じゃあ早速始めていければと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。まずは数字の確認というところで画面共有させていただきますね。来週マジでちょっと届き頑張ってくれって感じで、マジでかかってる勝負。とりあえず再来月の契約更新は全部決めてきて、月内計上で持ってってんけど、それぐらい本気でいってほしい。もうこの残り1件2件とかで決まりそうな気がしてる。で特に今月 MVP の可能性もあるから両面で取ってほしいって感じ。阪急の MVG と轟の MVP を取ってほしくて、
トドロキのこの一軒一軒がめっちゃでかくなる。だからちょっと足りん、これもうちょっと上げれない、なんとか。今から九州支社長とのミーティングとのことなんですけど、大体どんなことを話されるんですか？そうですね、まあ、今後の中四国支社の運営方針であったりとか、まあ、どういう戦略を描いていくのか、あとはまあそのメンバー育成の相談であったりとか、今喫緊の今月の数字の着地の報告みたいなものをさせていただく、まあ、ざっくばらんな相談の場みたいな形にはなってますね。結構こう今リーダーも務めつつ、しっかりまあ上の方にもいろいろフィードバックいただけるっていうこともあるそうですね。環境にはかなり恵まれております。ありがとうございます。ここは相談になるんですけど、振り返りの仕方みたいなところを今悩んでいて、おっしゃる通り絶対にやった方がいいと思っているんですけども、僕が同席しているものは振り返りができるんですけど、本人に任せている案件はなんかこれは仕方がなかったとかやむを得ないみたいな、なんか情報しか出てこないので、あ、まあ、そうですよねしか言えないんですよ僕も。今実際他の支社はどれぐらいで、自社がどれ、自分たちの組織がどれぐらいだから全然現実的に可能じゃないっていうのを、首都圏視点と地方視点で見ていきたいっていうふうには思ってます。結構この密着させていただく中でめちゃくちゃ仕事できる人なんだなみたいな印象あったんですけども、最初の方の高瀬さんってどんな印象だったんですか？いやー、結構頭でっかちな印象が強かったですね。一回こうこけてしまった時、失敗してしまった時のやっぱ立ち上がりが遅くて、やっぱりこう他のメンバーとかですね、私とかがこうフォローに入ったりサポート入ったりみたいなこと結構多かったので、まあ、その時は正直、まあ、お世辞の仕事ができるとはなんか言えなかったのかというのはありますね。はい、その状態からこう今支社を率いる立場になられるまでになってると思うんですけども、なんか古田さんから見てなんで今の風にこう変化できたみたいな風にお考えですか？一つやっぱ彼が変わったきっかけはもう明確に自分の目標が目の前に来たっていうところが一番大きかったかなと思ってますね。関西配属になってすぐですね、今アツオがいるその中四国支社の立ち上げの話が出てきて、まあ、当時僕のチームにいたもう一人僕の先輩だった人が立ち上げに行ってるんですけど、まあ、どうしてもそこにこうジョインしたいっていうところを強くまあ思ってくれたっていうところと、あとはそこに対してまあ行く条件をまあつけたんですけど、まあ、そこからやっぱ圧倒的に彼のまあ目の色もそうですし行動も変わったなっていうのは、まあ、すごい印象的でした、ね、すごいターニングポイントだったんじゃないかなって思います。ちなみにその中結構仲良くさせてもらってたみたいなお話あったと思うんですけど、エピソードとかってあったりしますか？短期に1回、結構大規模なキックオフをやってるんですけど、そこで今お笑い系のコンテンツっていうのを用意してるんですよ。うちなんかその辺結構本気でなんか取り組まないと気が済まないっていう立場の会社なので、もう圧倒と組んで、あの時は多分3番目ぐらいやったよね。そうですね、ランキングいくとまあ一応トップ3には入ってましたけど。そうお疲れ様でした。お疲れ様です。もう予定びっしりの一日でしたね。はい、しっかりやりきりました今日も。どんな人にこの動画を見て入ってほしいですか？そうですね、まあ学生でいくとやっぱりこう成長欲が高くて素直な人が入ってくるのが一番いいかなっていうふうに思いますね。こう僕らのサービスって非常に難しいサービスなんですけど、経営知識が必要ってわけではなくて、いかにどうこう社長さんやプロの方を尊敬して信頼関係を築いて一緒に仕事していくかっていうことが大切なので。力強い。ありがとうございます。はい、お疲れ様です。ありがとうございました。